絵本業界の今後とひろゆきさんの思い出に残ってるものをしてください。絵本業界の今後は全然わかんないんですけど、キングコングの西野さんが絵本で結構売れたらしいので、あの手法をパクればいいと思います。あのなんだろうな、そのマーケティングって結構大事なんですよ。そのいいものを作ったら誰かが買ってくれるっていう時代も、まあまあそういうパターンもあるんですけど、割とそうでもいかなくて、そのいいものじゃないけど宣伝がうまいから売れるみたいなものも世の中にあって、でそっち側の方が今物って売れやすい時代なんですよね。あのその衣食住でいくと、ほとんどのものを買わなくても結構人は暮らしていけるぐらい豊かなんですよ、今の社会って。そうするとあの買う必要のないものを買うっていうことにお金を使うんですよね。なのでじゃあ買う必要のないものをいかに買うと幸せになるかっていうのを刷り込むっていう作業が必要で、でそれが広告宣伝とかだったりします。はい。